そのまんまいきます。どうしたまりもさん。どこマリモってマリモ何したの？何したの？何した？どうしたん？いつも以上に。よしいいよ。何しに来たのマル君。手伝いに来たのマル君。なんか食いもんやなかけん今日は。危なかったハローマル君危なかった。ちょマルはーい。どこまで来たのマリモ。来た。何？ごめんね。見て旗。はい。あそこの文字見て。この隙間にマリモがいる時があります。気をつけて。ちょうど矢印の下。ちょうど矢印の下に。バレたよ。あんた作業するけどいいね。なんか作業し始めたらこうやって来るようになったんですね。全然こっちより付き合われた時、人がおるとこが好きやけどね。じゃあ、はい。やっていきますがゆえ。よろしくお願いします。お前、ちょっと切るよ。ごめんマリモ。出る気なかろう。この前おらんなと思ったら机の下で。いろんなところにね、本当隠れ場のあっけんですね、マリモは。そこにおる時もあれば、ホテルのところにもおるし。そう。どこにでもおるもんな、マリモは。